高橋敦則です。23歳です。10匹のココブタちゃんという番組を担当しております。スポーツをずっとやっていましたので、ふくらはぎが自信を持っています。キャンプに行きたいなと思ってます。ダッチオーブンというものを使ってパンを焼きます。優しいところとかですかね。目元が綾野剛さんに似てると言われたことがありますね。